い、どうもピューキングです。今日もトロールコースト一発マリオやっていきますか。で、今日のトロールコース、ハムレット2ザ・スオンピングということで、ハムレットっていうのはね、里とか村っていう意味らしいんですよね。なんでこのコースを訳すとドッスンの村っていうことなんじゃないんでしょうか。いや、いいね、トロールコースでドッスンを使うコース、僕めっちゃ好きなんだよね。それじゃあこの村に侵略してドッスンたちを蹴散らし、石キングになりに行こうじゃありませんか。それじゃあ早速やっていきましょう。クリア率は 0.93%。速攻でドッスンが来るんじゃないのか。どうなんだ。はっ、危ない。開幕デブロス。まさか左からも出てくるなんて思わなかったな。じゃあこのハンマーブロス避けておいて、ハテナブロックを叩く。一気アップはまあいらないよな。このツタに捕まって下に行く。何も来ないよな。頼む、誰も来るなよ。キャー、靴が出てくるのは予想で斜め上すぎ。じゃあこの靴を一体避けておいて、しかし先に四角の枠があるな。叩かないけん運命なんだよこのチャンネルは。しかし叩いたところですぐツタに捕まって即死は回避。魚それじゃあ騒がしいのはこの辺にしといて、テンポよくクリアしていきたいと思います。上の破天ブロックテンポよく叩こうか。ワンツースリー、なんもないのか。上のキノコ絶対罠だよ。あれ怪しすぎ。なんでピースイッチを踏んですぐ左に出し、これに。いや、まだワンチャンあるんじゃないの。頼む、あと飛ばすだけが頼りなんだ。あつ、そっちはこのピースイッチ踏んでゆっくり前に進めばよかったのかな。そしたらこの砲台回避できるっていう感じでしょ。さあ進んでいきましょう。これまたベッドもかわして土管に入れるっていう感じだね。そして次は、いや、これ右、あっ、あっ、よし、危ねえ。ナイス回避。それじゃあここはどうすればいいんだろう。なるほどね、ここは一旦ジャンプして抜け殻を避けろっていう感じだね。さあどこに行けばいい。下はダメっていうのは分かったからさ、このベッドを持って、じゃあかぶって上に行くのが正解なんじゃないかな。熱すぎ。そしてここから下に降りれば一生やしなかなかドッスンが出てこないと思ったらさ、右上に潜んでやがったのか。それじゃあここは一旦ドッスンを出しておいて自滅させよう。そんでここ右下、このまま下降りたらさ、靴が取れると思うでしょ。僕は逆に一番左が正解みたいな。でやでー、でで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 。いや違うんだって。それじゃあここはこの矢印の真下ぐらいでよかったよね。そしてコインの場所で靴が取れると、そういう感じだね。それじゃあ進んでいきましょう。次はどんな技だ。中間ポイントはまだか。中間ポイントは上にある、上にある。だ、遠いよあれ。これ左が正解と見せかけてここが正解だと思います。どうなる。うます、好きだよこういうの。それじゃあここでブロックを叩いた瞬間すぐ右、多分これで合ってると思うんですよ。これでブロックが壊れて先に進めるっていう感じだね。このピースイッチ叩いていいと思う。どうなる。それで隠せてると思ってんのか。犯人は分かってんだよ石親父。はい、それじゃあこのオープンは叩いたらいけなかったからね、このまま右に進みたいと思います。普通に中間ポイント取らせてくれんのかな。あれ、カロンの壊れ出てきたね。ここから上に行けないよね。一旦投げてみる。これ投げてピースイッチ押すんじゃないの。やっぱりそういうことか。コイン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 。はい、それじゃあコインコインチャージも終わったことだし、先に進んでいきましょう。トゥーアンチって書いてない、あの右の土管。あれ絶対死に耐久だよ。でもね、絶対連れて行かれると思うんだよな、どうせわざわざ行かなくても。なんで一旦このハテナブロック、なんもないね。右のドアで合ってんのかな。これ上のドカめっちゃ気になるよね。そして次はこのハテナはまあなんもないと思うんだよな。もうこのブロック以外ないよね。あれ、そういうことしてくるわけね。あ、なんか変わってるね。いや変わってるっていうより上が見えるようになってるだけか。絶対
対こっから先なんかまだ変わってると思うんだけどな。ほらね、さっきバブル出てこなかったもん。右のドア普通に入らせてくれんのか、やっぱ入らせてくれないよな。これもう上で行けってことか。いや絶対そうだよね。右下のドアにね、どうにかして入らなきゃいけないと思う。いやここは新耐久だろ。さっき来なくてよかったな。左上のドアに入ればいい感じで、このちくわブロックに乗る、いや結構簡単だよね。あ、落ちるんだこれ。だからジャンプしながら左の方まで行かなんだね。任せなさい、しゃがみながら行くよ。はっはっはっ、よし、うますぎさあこっから何があるんでしょうか。いやでもこっちが正解っていうの、僕まだ希望を捨ててないからね。で1個だけ土管色変わってるけど、これなんかあんのかな。この下はぬるいんだよそれじゃあこっからだよね。こっからどうやって右下に入ればよかったのか。一旦このハテナブロック、あ、なんかボム兵が出てきてピンポン言われたけど、これで先に進めるみたいな。いや入れんよ。え、なんかちょっとね、砲台が上に上がってて入れないんだよね。なんかさ、今砲台ちょっと上にスーってきたじゃん。そうなる前に土管に入れっていうことかな。いやなんか今度下だしさこのクレーンに乗って左上のあの針に当たれっていう感じでしょ。これ地味に難しいね。行くよ、見てみてて、そんなに時間かけないからこれ。ほっほっいや絶対難しい、これほんと難しそう。土管は、土管の中なんかないのかな。あった、こっちは。いやなんかこれも知りたい級っぽいな。この間に挟まれてやられるとかそんなことは、うわ、ないよね。これどうやってやられればいいんだろう。左下に音符があるけど、あの音符のところまで行けってことかな。うわ、なるほどね。針に当たっちゃいけないんだ。針に当たらないようにクッパクラウンに乗って音符のところまで行けっていうことで、それ難しい。しかもこうやってさ、なんか上に行っちゃうんだよね。なんで細かな操作が必要っていうことだね。ちょっと待ってね、マジで集中していい？下の時に乗る。うっふふは、なんで上に行くの？これ下を進化しながらじゃないと上に来んのかな。一旦下を進化していい？下を進化しよっか。下を進化してすぐ左、地味だって。頼むて、もうちょっと派手な死に耐久がいいな、こんな地味なやつよりもさ。ほら上に行っちゃうから、ちょっと一旦さ、綺麗に乗るところまでカットするね。ここ、よしよしよし、こっからだよね。こっからちょっとずつ上をしながら左、くっくっ、よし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 。でここ頼む、このままで行ける、行ってくれ、頼む、よっしゃこれで、なんでキノコなの。あ、なるほど、これで金魚が出てきてやられてるっていうことで。いやこれめっちゃ地味だけど面白かったね。それじゃあここはさ、ボブ兵が出てきた瞬間に右ダッシュしていってみようか。それでいけないから、よっしゃ、こういうことか、難しい。そしてさっき左下にキノコが出てきたけど、今回も同じだから、このキノコちゃん、右に出てくんのね。もう読めました、このコース。この場所で待っておけばキノコが手に入るっていう感じだと思うんですよ。そしてクリボも出てきたよね。このクリボ、いや一旦当たるしかないよね。当たってこのフラワーを取ってピースイッチを踏んで上に行く、それで合ってると思う。一旦移動したけど大丈夫か。よっしゃ、なんでまた落ちてんの。僕は何やってんださっきから。ゴイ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 。それじゃあここはピースイッチを取った瞬間上に行こうか。そしてこのフラワーを取って踏んで上に、今度はちゃんと下に落ちないようにするよ。でこのファイヤーフラワー取らんで一旦右に行ってみていい？はっなんでよ、なんでそこも隠しブロックがあんの。さすが 0.9% 台のトロールコースだね。なかなか鬼畜だよ。じゃあここで一旦さ、隠しブロックを出しておいて上から行こうか。そしてこれを溶かしたら先に進めるっていう感じでしょ。で一旦チビになって土管に入れっていうことか。これさ、右に行くんじゃないの。右に行ったらさ、ブロックが壊れるみたいな、そんな仕組みないね。絶対ない、絶対ないね。この土管に戻ります。いや下に行けたところで針に当たるもんね。ここはどうすればいい。あの、イカ野郎がよ
このまま右に進めないよね、やっぱり。右にダッシュしていけっていうことだったんかな。それじゃあこの土管に戻ってきて、こっから右ダッシュでいく。それで合ってんじゃない。バルバルだけはかわしていこうか。ドッス襲来しました。次はしっかりドッスをかわしつつよ。ポケモンいたのか。この中間ポイント取らしてくんのか。頼む、隠しブロックはないよな。頼む。嫌だ。なんかこうなるような予感はしてたんだよな。中間戻しだろ。いや、さっきと違うパターンだこれは。さっき上の土管行けなかったもんね。ここかよ。悔しい。いやでもさっきとちょっと違うんだよね。こっちもさっきと違うパターン。頼む、左に行けるようになってるみたいな、そういうパターンないかな。ないね。上から取ったらダメってことか。なんで下から踏みながら上に行く、それで取ればいいんじゃないのかな。絶対そうだよね。さあ行きますか。こう。むずっけ。こうか。隠しブロックがなんであんの。いい加減にせんか。それじゃあここさ、中間ポイント取ったらいけないのかな。オンオフを変えて中間ポイント取れるみたいな、そんな感じなんかな。あ、なるほど、これで取れるっていうことで、さっきから右上に行けばよかったのか。これでまあ無事中間ポイントにゲットできました。さあこっからどうすればいいんだろう。上。いや違うんだって。またしょうもないミスしてしまったな。じゃあここは右の、さっきと違うやんか。はい、それじゃあドアに入ったらすぐ上に行けっていうことだね。それでドッスンが、あぶねえ。こっからドッスンたちの本気なんじゃない。じゃあここはしゃがんでおったら大丈夫なんかな。あぶね。そしてここから右に行く。ドッスンが襲ってきてる。やばい、さっきの子。ありがてえ、ドッスンもいるもんだな。ここ右下に行くのが正解なんじゃないのか。違うのか、こっちが実は正解みたいな。頼む、期待してるぞ。そんなわけねえだろ。はい、それじゃあここはもう素直に右上の方に行きたいと思います。いや、どうしよう。おうおう、一旦して、こっからツタに捕まっていけっていうことか。頼む、右に行って。よしよしよし、さあ行け。これ怖い、急に下がったりしないツタ。大丈夫ツタ、君は味方だよね。なんで上に行くの。危ないって。もうなかなか反射神経を要するような。上、ナイス。ここはなんて書いてんの。そうスロー、ゆっくり行けってことかな。この矢印信用するよ。僕は右の矢印信用したいと思います。あ、間違えた。今ジャンプ押したんだけどな。なるほど、これはこういう新体験ってことで、この3本に当たる新体験、これなかなか難しいな。カエル邪魔だって、頼むって、もう来ないでって。3本はこっち来いよ。何うろうろしてんだ。もうちょっとついてきてよ僕に。これ難しい、本当に鬼畜だなこの新体験。頼む、3本。カエルが向こうに行ってるうちに、よし、もう一回カエル向こう行って。ダメだ、これクリアできる気がしない。そして右下ヒントなんか書いてるね。ガリガリの下にさ、あの羽ブロックがあるから、それ取れっていうことなんかな。まあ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 、あのヒントは覚えておこう。それより早くこれをクリアしなきゃ。頼むってもう、カエル来ないでってもう。キュッキュッ、早くキュッ。絶対クリアしてみせる。あんな救済措置に僕は絶対頼らないで。最後に3回当たってキュッ。もういいや、もう救済措置頼んでいいかな。あの歩道に頼りて、すげえ頼りて。ちょっとマジで集中していいかな。もうダメ。絶対にでも僕は諦めない、絶対に諦めないぞ。やっぱね、このカエルが同じ位置にいないときついんだよね。なんで同じ位置にいさせよう。ちゃんと同じ位置行ってくれるかな。このカエルもどっちにマジ行くか分かんないもんね。いや、いいよいいよいいよ、なかなかいいんじゃないこのカエル。くっそ。絶対に攻略する。こっち来て早く。違う緑に来てほしいんだって僕は。
よし、くっそ、やべ、時間がね、あと100秒以内に僕はこのコースを攻略できるんでしょうか。コースやこの新天気を攻略できるんでしょうか。うわ、今チビになれたと思ったんだけど、あと1回。これ本当にきついね。よし、残り60秒切ったことだし、ガチでいきたいと思います。僕絶対にこの新耐久をキャーこの雲がさ、どう動くか分かんないんだよね、本当に。いや、もう一回ここ来たけどさ、マジで攻略させて、この新耐久本当に悔しいんだよね。さあ、1回当たりました。あと3本頼む、帰ればいいから。よっしゃ、全部こっち来て、お願い。でも、いや、なかなかいい感じだな。ほら、カエルがおとなしい。これは攻略できたんじゃないんですかね。やったね、リベンジ達成だね。さあ、こっからなんだよな。さっきジャンプミスしてしまったけど、こっからジャンプして右、こっちが正解だから、いや絶対違うよね。なるほど、さっき右下にさ、羽のマークがあったから、あのガリガリの下の羽、どっかで取らなくちゃいけないんだろうね。さあ、さっきのガリガリなんだけど、このガリガリかな、一旦叩いてみる。なるほど、これで羽が取れるっていうわけか。それでさっきの方に進めるんだね。さあ、ここに戻ってまいりました。これでもうゴール近いんじゃないの。もうなんかさ、中間ポイント2からめちゃくちゃ長い時間やってるような気がするんだよね。ロックってなんだ、見ろ、羽を取って左に行けってこと、もしかして。いや絶対そうじゃんか、なんだまで、やんのか。これ右に行ってすぐにやらしてくれんのかな。またここか、頼む。もう嫌だ、ここも嫌きた。それじゃあ、ここで羽を取った後に左に行ってみるよ。そしたらなんか変わってんのかな。で、これ叩く。なるほどね、そしてこの砲台が壊れるっていうことか。さあ、進んでいきましょう、頼む。もうゴールあっていいよ。どうだ、これでゴールなのか。やっぱいらない、ゴールが欲しいんだ僕は。まだまだ長そうだぞ。さあ、今の引きの声絶対いるやつと思うんだよな。でも実は取らんでいいみたいな。頼む、これは何、先に進ませてくれるのこれ。頼むって、何やってんの。あれ、これなんかヒントどっか書いてんのかな。あ、分かったよ、これあのオンオフブロックの上から行けっていうことなんだね。なんでここはキノコを取るところまではいいと思う。それも罠だったのな。それじゃあ、ここはキノコも取らずにオンオフブロックの上から右に進めっていう感じだね。それで先に進めると、そういうことだと思うんですよ。さあ、ここはどうすればいいんだろう。いやー、今回の石屋地はなかなか攻撃的だな。じゃあ、ここはマッハで行こう。マッハで行ってドミランでやれる。めっちゃ簡単だけど。さあ、こっからどうすればいいんだ、あの四角の枠いいのかいって。魚が降ってくるんじゃないのか、信用するぞ。あ、こうなるよね。何もしないでいいのかな。何もしないで金魚落としてみるよ。超魚。いや、面白すぎるね、このコース。じゃあ、いった魚落としておいて、この場所で追っておけっていうことか。もうすぐゴール近いんじゃないか。背景黒いぞ。うつにゴールさせてくれんのか。どうなんだ。いや、大丈夫、ゴールさせてくれると思う。お願いします。なんで足場がないの。それはわかんないって。いや、ほんとこのコース笑わせるわ。じゃあさ、ここ隠しブロック、やっぱあるよな。それだけ調べておいてよかったぜ。じゃあ、ここでジャンプしてゴールできるよ、絶対に、頼む。やった。いや、今回もめちゃくちゃ鬼畜やったね。どうもありがとうございました、たっくんも。ありがとう。はい、それじゃあ次のコースは一発張りよ。コース名が丸だけのこのコース、いや、これさ、めっちゃ簡単そうに見えない？ゴールに向かって降りるだけでしょ。だが、しかし、それだけなのにクリア率は 1.45%。 何かしらのわけがあると思うんですよね。そしてこのコースを作ってるのはのっぺらぼうさんって言うんだけど、めっちゃトロールコースを作るのが上手い方なんだよね。なんでこのコースに何かのからくりを用意してると思うんだよな。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.45%。
ゴール条件は1回地面から離れたら着地しないでゴールね。まあまあまあ、それでもよ、上から狙ってゴールすればいいだけの話だよね。絶対ゴールできるじゃん、こんなの。それじゃあゴールしたいと思いまーす。おかしいって、なんでここに床があんのよ。ねえ、ブーじゃねえんだって。どこまで床があるんだろう。長くない？まだあんの？うわ、ここら辺まであったね。結構先まで床があるな。何見てんだこっち。お前もグルカのベラボーさんと、何なんだこのカラクリは。そしてなんでこのコースター無音なんだ。寂しいじゃないか。はい、それじゃあ寂しいんで適当に音楽つけてきました。さすがトロール制作者だね。こんなわけわからないバグを用意してくるなんて。そしてここ上から行けないってことは、もう横からこういう風にゴールするしかないと思うんですよね。何見てんださっきから。いや本当にそれで行けんのかな。あのゴール前の見えない足も結構長かったよね。だから何見てんだこの唇クラウンが。それじゃあ皆さん、僕の秘技を見せる時が来ましたね。ブーメランローリングサンダー。これみんな音楽つけてるけどさ、無音でやってるんだよね実際僕。めっちゃ悲しいからね。ピオキング、ブーメランはもう古いぞ。今の時代はな、ムーンウォークなんだ。見てなさい、ムーンウォークスーパーローリングサンダー。やった本当にゴールできた。どうもご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてピオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。